リストウォーマーを編む場合を例に、実際にジグザグ編みをするときのポイントやコツを解説します。まずは目数の割り出し方について。ある長さをジグザグ編みにしたいとき、目数はどのくらいにすればいいかということを考えてみましょう。ここに細編みで10目編んだものがあります。全く伸びていない状態で、これと同じ長さのジグザグ編みを編むには、倍の20目の編み目が必要です。ジグザグ編みでは、編み目が折りたたまれて、手前側と向こう側に分かれているからですね。縮んだ状態で考えると2倍必要ですが、伸びた状態でも考えてみましょう。細編みと同じ目数で編めば、最大まで伸ばした時に同じ長さになります。つまり、編みたい長さが細編みで何目になるかが分かっていれば、それと同数から2倍の間の目数でジグザグ編みすることで、伸縮してフィットする編み地が作れるということになります。私の手首周りの長さは約17センチで、細編みで編んだ場合は30目必要でした。ここでは試しに、その 1.5 倍の目数でジグザグ編みしてみましょう。30×1.5 イコール45目。目数は偶数にしたいので、46目か44目にします。ここでは好みで46目を選択。実際に編んでみます。まずはジグザグの作り目。なお、編み方の詳しい解説は前回の動画をご覧ください。ここでは細かい注意点やコツを重点的に説明します。ジグザグの鎖編みでは、針を向こうに回して1目、手前に戻して1目というのを繰り返しますが、手前に戻して1目編んだ時に指で押さえる位置をずらしていくと編みやすいでしょう。46目編んだら、立ち上がりの鎖編みを1目編んで、最初の1目は向こう側、ジグザグ編みをしていきます。編んでいると鎖の目がねじれて、どこを拾えばいいかわからなくなることがあるかもしれません。そういう時は、向こう側で拾う目は向こう側へ倒れがちで、手前側で拾う目は手前側に倒れがちという性質を覚えておくと見つけやすくなります。また編んでいるうちに自分が今どちら側の目を編んで、次にどちらに針を回せばいいか混乱することがあるかもしれません。そういう時は今編んだ編み目の向きを見てみましょう。編み目が向こう側へ向かっていれば、向こう側の目を編んだということなので、次は針を手前に回して手前側の目を編みます。手前側へ向かっていれば、今編んだのは手前の目で、次は向こう側です。1段目の最後では、糸端がループの中を通ってその上の部分を拾うと覚えましょう。1段目を編み終わったら輪をつなぎます。この時編み地を
時計回りに回してつなぎますが、これはジグザグの網目の向きを崩さないようにつなぐという意味があります。2段目は裏から見ながら編んでいきます。かぎ針をコンパクトに回すようにすると手が疲れず素早く編めます。糸のループを針先に置いて回すのがコツです。段の最後の一目を拾い忘れないように気をつけましょう。最後の目は手前側を編んで終わりです。こうして編み進み、4段目まで編み終わりました。自分が何段編んだかを数える際は、縦方向のジグザグの形を数えると良いでしょう。糸始末をしていきます。最後の目を編んで糸を引き出し、適当な長さを残して切ります。糸端が出ている最後の編み目へと戻るように針を入れます。偶数段で編み終わる場合は、ここで糸端が編み地の裏側へ出ますが、奇数段で終わった場合は表側へ出るので、その場合は編み目の下を通って裏側へ出します。糸をくぐらせるときは、斜め方向に通していくと、編み地を伸ばしたときにも影響を受けません。一度折り返しておくと緩む心配もありません。編み始めの糸端も同じように処理します。これで細編みに対して1.5 倍の目数のリストウォーマーができました。1.5 倍に増えたにもかかわらず、緩みはなくぴったりフィットします。目数を変えて何パターンか試してみたところ、細編みと同数であってもきつすぎるというほどではなく、目数が増えると徐々に圧力が減っていきました。また目数が少ないほど
ジグザグ構造が引き伸ばされる割合が大きいので、編み地が薄くなるというのも見過ごせないポイントです。その他に変化量は少しですが、段方向の幅も狭まっていますね。これらのことを踏まえて、最低1倍、最大2倍という範囲内で、伸びた時の圧力や厚み、幅を考えて必要な目数を導きます。強く引き伸ばすのは編み地への負荷も大きいので、特に何度も付け外しするものの場合は、その点も注意しましょう。リストウォーマーの場合は手を通る必要があるので、そこを含めて考えると 1.4 倍以上にするのが良いかと思います。付け心地の感覚は人それぞれなので、ぜひ自分で編んで好みのパターンを見つけてみてください。リストウォーマーが編めれば大きさを変えてヘアバンドにしたり、レッグウォーマーにしたりといった応用が可能です。ご視聴ありがとうございました。